ップなんで、大体狙えば数センチの中に倒れます。ここはちょっと危ないですね。そっちは危ないです。誘導するための切り口ですね。いいな。すげえ。これどうします？これ倒れてるのやります？
差で大体、600円。いかに安く上げるかっていうのが。で1リットルぐらいなんですよ。1リットルにちょっとかけるんですけども、これでだいたいうちの市場まで持ってって6000円から7000円ぐらいの間でした。はい。で今のシステムで間伐やってだいたい1本7000円から8000円ぐらいの中で生産しますので、不足分は補助金がありますからなんとかなりますけども、補助金